様です。便利屋フォーカスです。今日はですね、お引越しの手伝いに行っていきたいと思います。ということで、台車と奥に梱包道具入ってます。あとね、不要品、多少回収します。あとね、今日はエアコンの取り外しと新しいところへの移設工事が入ってるんで、エアコン業者さんも手配してます。なんで、あとエアコンも1台引き上げていきたいと思います。引き取りしていきたいと思います。はい、ではそんな感じで天気は最高です。はい、では今日も一日頑張っていきましょう。頑張ります。